なぜ私たちがこうまでレガリアを欲しているのか。理由は一つです。統合された完全状態のレガリアはムーンセルの王権すべてを掌握し、行使できる万能のコードキー。14,000年を経て再来する脅威に対して、ムーンセルが特例として作り上げたムーンセルの分身ともいえるものです。これを破壊することが優勢の目的です。そうですね。ですが月で作られたものを使用することを優勢は望みません。レガリアを完全に破壊する、これは優勢からの絶対指令です。かつての14,000年前の戦いでムーンセルは優勢に対して大敗を喫しました。星船を深々と打ち込まれ侵食されて、結果的に自らの中に未明領域というデッドスペースを作ることでしか星船を封印できなかった。ムーンセルにとって未明領域とは体に空いた虚無なのです。人間に例えるのなら体の一部に空洞があるようなもの。痛みがないと言ってもその欠落は耐え難いものではありませんか。まさに痛み分けですね。ですがそれだけではありませんでした。ムーンセルは最後の反撃を空に残してみせた。太陽系へと到達する航路、座標の封印、極めて強力な銀河全体へのジャミングです。14,000年を経てもなお稼働するこの反撃行為で優勢は目を奪われた。この太陽系の存在に優勢は気づけないのです。ムーンセルが正常に機能し続ける限り、坂島に言うならばムーンセルが正常な機能を失えば優勢は、あ、怒らないのですか。私にとっての最優先目的は詰まるところ14,000年前の続きです。月と地表を破壊し尽くして収穫を果たすこと。あなたとどれだけ言葉を交わしても、時間を重ねたとしても、最後は変わらない。地生体の築き上げた地上の全文明は消え去って、月に蓄積された人類史も星の歩みも砕かれて吸収される。終わるのです。もうあなたたちの世界はどうしたって私は敵です。あなたたちの、あなたたちのだからいいのです。我慢しなくても怒っていいんです。憤って叫んで私をなじってくれて構いません。出会った時にあなたが感じたであろう恐怖は、私から逃げ出そうとした行為は正しいのですから。それはそうなのですけど、そうですね。結局私は優勢の、
らないんですね。あなたは。私、ドキドキしながら話していたのに。もしも、そういう過程は、すみません。無意味であると返答します。遊星は現在も超高速で空を行き、ここを探しています。消えることなんてありえない。遊星がないとしても、やっぱり私の在り方は変わりません。レガリアを手にしてこの世界を侵略します。破壊と征服は私の性ですから。でもセファールにはあれにはなりたくない。もしも不可能を可能とするものがあるのなら、どんな怪物の願いでも叶えてくれるのなら、私かつて地上で見た私のように暗くない場所で、青い空の下で、大地にちゃんと足をつけて、生きて何かを残したい。すみません、急に独り言だなんて。こんなことめったにないんです。でもつい、もしかしてその怖かったですか。釣られて笑ってしまいました。どうされましたか。何か楽しいことを思い出したり。そうなんですか。何を思い出したのか聞いてみたいです。でもその前に、とっておきのお食事用意しますね。回復効果も抜群の。やっぱり精がつくものです。勉強したんです。情報あれこれ検索して、そういうものがいいんだって知って、ですね、その詳しくは話せないのですけど、未明領域で自動発生した適正プログラムに、地上の神話に出てくるものによく似た個体があって、それを。もし、どうかされましたか？時間、もう来てしまいましたね。遊星が呼んでいます。戦いの時です。最後の王権、レガリアの欠片を手中にせよと、涙の星がああしてうめいている。鐘の音が告げるのは、逃れぬ戦いの時。戦う相手は赤のセイバー。あなたのかつてのメインサーバント、共に聖杯戦争を戦い抜いた2機のうちの1機、あなたと共に歩んできた人。
たか。あちらのある寺が何を話していたかは、おおむねこの私も把握している。私は本体が見る夢だ。本体のように考えることはできないし、本体の記憶を完全に引き継ぐこともかなわない。だが気持ちは共有できる。今このアバターを作り上げているものはひどく温かな感情だ。私はそれが嬉しい。たとえそれがすぐに冷めてしまうものだとしても。さあ行こう、マスター対話を望むのであればだ。そうでなければ破壊するまでのこと。戦い、破壊して、レガリア、その第三のかけらを手にしよう。